JR 東日本をご利用ください。本日も2番線に各駅停車大宮行きが参ります。危ないですから。発各駅停車大船行きです。危ないですから黄色い線までお下がりください。2番線に各駅終日禁煙となっております。皆様のご協力をお願いいたします。本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の1番線の電車は16